和歌山県に入りました。到着です。到着や。また最後に動物出てきました。猫じゃんか。あ、猫ですか。猫やろあれ。どう見ても。あ、ここやったん。そうです。ここから降りれるんですよ。ちょっと待ってくださいね。はい。照らしてくれと。もう終わりかい。はい。映画。車来た。
ああ。なんかお寺してんだ。火ついてんね。あ、残りのカスか。虫か。車で。ちょっと待ってください。はい。行くで。はい。熱っ。すぐつけ腐った熱いよ今度。じゃあ。ETC カードを認証しました。めちゃめちゃやな。はい。カバンの中とかね、虫入ってたり確認ちゃんと入ってないかどうか。船虫はったの。そうです、あのやつ怖かったです。あのムカデみたいなやつ。船虫嫌いよ。ゴキブリとかあるんやらな。あ、そうです。あんなんで人間に危害は加えるんですかね。ないと思うけどな。ああ、噛んだり刺したりとか。そんなんない知らんけど。それやったらまあ最悪なんか、そんなこと怪我するとかいうもんね。蜂とかやったら危ないです。これで忘れ物はなくて OK です。ここの花火ポイントはいいですね。ええか。誰からも、まあな。誰も来てないということで。なんかこのヘッドライトあるじゃないですか。なんか黄色っぽく見えるんですけど、目の。まあな。なんか黄色っぽく見えないですか？多少な。やっぱり花火の光見てたからね。そうです、楽しかったです。爆竹いいですね。あれはハマります。中国でよ、どっさり爆竹やってるやつあるやん。はい。あれ一回やってみたいけどな。そうです。